女性が理不尽なほどわがままになる瞬間、あるいは会話の途中で突然フリーズして黙り込んでしまう瞬間。もしあなたがこうした女性の不可解な行動を見て面倒くさい、あるいは脈がないと判断して距離を置いているとしたら、あなたは人生で最も大きなチャンスを自ら捨てていることになります。なぜならそれらの行動こそが彼女の脳があなたへの愛で処理能力を超えシステムダウンを起こしている決定的な証拠だからです。多くの男性は女性の笑顔や気の利いた言葉を好意のサインだと勘違いしています。しかし心理学と脳科学の観点から言えばそれは社会的な仮面に過ぎません。本能レベルであなたを求めている女性が見せる誠のサインはもっと無防備で時には論理が崩壊した強烈な好きとして現れます。この動画を最後まで見ればあなたは女性が無意識に発している求愛信号を手に取るように理解できるようになります。それは相手の心を投資する能力を手に入れることと同義です。もう相手の顔色を伺って不安になる夜は終わりです。今日からあなたは女性の本能をハッキングし追われる男へと進化します。それでは脳がフリーズするほどの愛が見せる好きトップ10をカウントダウン形式で解説していきましょう。第10位は無意識の同調ミラーリング効果です。例えばあなたがカフェで向かい合って座っているシーンを想像してください。あなたが何気なくコーヒーカップに手を伸ばし口元へ運んだその瞬間、まるで目に見えない糸で操られているかのように彼女もまた自分のグラスに手を伸ばす。あるいはあなたが足を組み替えた数秒後に彼女も同じように姿勢を変える。会話のテンポ、声の大きさ、笑うタイミングまでもが不思議なほど一致していく。そんな経験はありませんか？これは単なる偶然ではありません。心理学者のターニャ・チャートランドとジョン・ワルフが提唱したカメレオン効果、いわゆるミラーリングと呼ばれる現象です。人間の脳にはミラーニューロンと呼ばれる神経細胞が存在します。これは他の人たちの行動を見た時にまるで自分が同じ行動をしているかのように脳内でシミュレーションを行う細胞です。通常警戒心を持っている相手に対しては脳が防衛本能を働かせこの同調作用を無意識に抑制します。しかし相手に対して好意や尊敬、そして深い安心感を抱いている場合、この抑制が外れます。彼女の脳はあなたと一体化したい、あなたと同じ感覚を共有したいという欲求に支配され、無意識のうちにあなたの動作をトレースしてしまうのです。つまり彼女の動作があなたとシンクロしているなら、それは彼女の潜在意識があなたに対して降伏宣言をしているサインなのです。もしこのサインに気づいたらあなたから仕掛けてみてください。会話の中であえて少しゆっくりと水を飲んでみる、あるいは話すスピードを意図的に落としてみる。もし彼女がそれにつられてペースを落としたなら、彼女の心はすでにあなたと深くリンクしています。その同調を確認したら優しく微笑んであげてください。それだけで2人の共鳴はさらに深まります。第9位は視線の粘り、ドーパミン駆動のアイコンタクトです。職場や飲み会の席でふと視線を感じて振り向くと彼女と目が合う。ここまではよくある話です。重要なのはその直後です。彼女は慌てて目をそらすかもしれませんが、数秒後あなたがもう一度視線を送るとまた目が合う。そして今度は彼女は目をそらさず、少し恥ずかしそうにでも吸い込まれるようにあなたを見つめ返してくる。その瞳がどこか潤んでいるように見える。これは彼女の脳内でドーパミン報酬系が暴走している証拠です。人間は興味のある対象、手に入れたい報酬を目の前にすると視覚情報をより多く取り込もうと本能的に視線を固定します。心理学の研究によれば、好意を持っている相手とのアイコンタクトは脳の快楽中枢を刺激し、麻薬にも似た多幸感をもたらすことが分かっています。彼女があなたから目を離せないのは、あなたの存在そのものが彼女にとっての報酬になっているからです。論理的な思考では見つめすぎてはいけないと分かっていても、本能が視線を離すことを拒否しているのです。この視線の粘りを感じたら決して茶化してはいけません。無言のまま穏やかな表情で3秒間見つめ返してください。言葉以上のメッセージが彼女の脳に直接届き、あなたへの依存度は一気に高まります。第8位は声のトーンへの鎮静反応、ポリベーガル理論による武装解除です。彼女が早口でまくし立てるように話していたり、少し緊張して声が上ずっていたりする場面を思い浮かべてください。そんな時、あなたが低く落ち着いたトーンで相槌を打つと、彼女の声のトーンが急に下がり、話すスピードがゆっくりになる。肩の力が抜け、まるで着物が落ちたかのようにリラックスした表情になる。この現象はイリノイ大学の精神医学者ステファン・ポージェス博士が提唱したポリベーガル理論で説明がつきます。ポージェス博士によれば、人間の自律神経には
安全と社会的なつながりを司る腹側迷走神経系というシステムがあります。あなたの低く落ち着いた声、包容力のある態度は彼女のこの神経系を直接刺激します。するとどうなるか。彼女の脳内で逃走反応と呼ばれる警戒モードが強制的にシャットダウンされます。戦う必要も逃げる必要もない絶対的な安全地帯にいると脳が認識するのです。女性があなたの前でだけトロンとした話し方になったり眠そうな声になったりするのは、あなたが彼女にとって最強の精神安定剤になっている証拠です。このサインが見えたら、あなたはさらに声を落とし、ゆっくりと語りかけるように会話を続けてください。彼女はあなたの声に包まれることに快感を覚え、その心地よさから離れられなくなります。焦って盛り上げようとする必要はありません。ただ、凪のように穏やかでいること。それが彼女を沼らせる一番の近道です。第7位は、弱音のトロ、自己開示の偏方性です。普段は気丈に振る舞っている彼女が、ふとした瞬間に、実はね、最近ちょっとしんどくて、と、誰にも言えない悩みや、自分のコンプレックスを打ち明けてくる。あるいは、過去の失敗談や、恥ずかしい思い出を語り始める。これは、単なる愚痴ではありません。あなたに対する信頼のテストであり、魂の露出です。社会心理学には、自己開示の偏方性という原理があります。人は、相手がオープンに自分を見せてくれたとき、自分も同じ深さで心を開かなければならないという心理的圧力を感じます。しかし、女性が男性に対して弱みを見せるという行為はそれ以上の意味を持ちます。動物行動学的に言えば、これは自分の急所を相手にさらす行為です。攻撃されるリスクを冒してでも、あなたに自分を知ってほしい、あなたに受け入れてほしいという強烈な欲求の表れなのです。彼女が弱音を吐いた時、絶対にやってはいけないのが安易なアドバイスや解決策の提示です。彼女が求めているのは正解ではなく、共感と需要です。そうか、大変だったね、よく頑張ってるね、と、その感情をただ受け止めてください。そして、あなた自身も小さな弱みを一つ見せてください。実は俺も、こんな失敗をしたことがあるんだ、と。互いの脆弱性を共有した瞬間、2人の関係は、ただの知人から、代わりの利かないパートナーへと昇華します。さて、ここであなたの恋愛運を劇的に引き上げるためのアクションです。今すぐこの動画のコメント欄に、私は選ばれる男になる、と書き込んでください。心理学では目標を言語化し公言することで潜在意識がその実現に向けて自動的に動き出すことが証明されています。コメントを書くという小さな行動があなたの脳を成功脳へと書き換えるスイッチになります。恥ずかしがる必要はありません。ここには本気で自分を変えたい仲間しかいませんから。第6位は認知的不協和による自問自答です。会話の最中、彼女がふと遠くを見つめて、私、なんでこんなことあなたに話してるんだろう、とつぶやく。あるいは、こんな姿、他の人には絶対に見せないのに、と恥ずかしそうに言う。これは、彼女の脳内で強烈な恋のスパークが起きている音です。心理学者レオン・フェスティンガーが提唱した認知的不協和理論によれば、人間は自分の行動と感情に矛盾が生じると、不快感を覚え、それを解消しようとします。普段はガードが固い彼女があなたの前でだけ無防備になってしまった。この警戒心の強い私と無防備な行動という矛盾を解消するために彼女の脳はこう結論付けます。私がこんなに心を許しているのは彼が特別な存在だからだ。私は彼のことが好きなんだと。つまり彼女自身が自分の行動に驚き理由を探し始めた時、恋の魔法は完成します。このセリフが聞こえたらあなたは余裕を持ってこう返してください。俺もだよ。君の前だと自然体でいられるんだと。彼女の脳内で行われている特別な関係という定義づけをあなたの言葉で確定させてあげるのです。第5位は思考停止の沈黙、脳のフリーズ反応です。会話がふと途切れた瞬間、通常なら気まずい空気が流れ、どちらかが慌てて話題を探そうとします。しかし彼女が話題を探す素振りも見せず、ただぼんやりとあなたを見つめている。あるいは口を半開きにして思考が停止しているような表情を見せる。これこそが今回のテーマでもある脳のフリーズ、システムダウンです。当研究所で行ったシミュレーション分析によると、この心地よい沈黙が発生した時点での交際制約率は他のサインと比較しても突出して高い数値を示しています。なぜならこれは彼女の脳の処理能力があなたという存在の情報量でオーバーフローを起こしている状態だからです。あなたの視覚情報、声、匂い、雰囲気、それらが彼女のキャパシティを超えて流れ込み、論理的な思考回路を焼き切ってしまったのです。
この沈黙は彼女があなたに浸っている時間です。絶対に焦って喋り出してはいけません。沈黙を恐れず、その静寂を味わってください。あなたが動じずに彼女を見つめ続けることで、彼女はこの沈黙すら心地いいと感じ、あなたへの安心感は絶対的なものへと変わります。第4位は首筋の露出、オキシトシンによる服従のサインです。彼女が髪をかき上げてうなじを見せたり、首を少し傾けてあなたの話を聞いたりする仕草。これは単なる癖ではありません。生物学的に首筋は頸動脈が通る急所です。動物の世界では相手に首筋を見せる行為は幸福と服従、そしてあなたを信頼して命を預けるという究極のサインです。この時、彼女の脳内ではオキシトシンというホルモンが大量に分泌されています。これは愛情ホルモンとも呼ばれ、相手への親密感や信頼感を劇的に高める作用があります。彼女は無意識のうちにあなたに対して守ってほしい、触れてほしいという本能的な欲求を抱き、その準備として急所を晒しているのです。特にクロスの法則と呼ばれるテクニックのように、右の耳に髪をかけるために左手を使うなどして、わざわざ脇や首筋を大きく見せる動作があった場合、それはかなり強いアピールです。このサインに対しては言葉で指摘するのではなく、視線で答えてください。彼女の首筋や鎖骨あたりに視線を落とし、また目に戻す。その少し艶っぽい視線の移動だけで、彼女の鼓動は跳ね上がり、あなたを異性として強烈に意識せざるを得なくなります。ここから先はいよいよトップスの発表です。ここからのサインはもはや行為というレベルを超え、本能が理性を完全に凌駕した領域に入ります。心の準備はいいですか？第3位は15センチの侵入許可、プロクセミックスの崩壊です。文化人類学者エドワード・ホールは対人距離を4つのゾーンに分類しました。その中で45センチ以内を密接距離と呼び、これは恋人や家族など心を許した相手にしか侵入を許さない聖域です。しかし本当に脳がフリーズするほどの愛においては、この距離はさらに縮まり15センチ以内になります。スマホの画面を2人で覗き込むとき、カウンター席で肩が触れ合うとき、あなたの顔が彼女の顔に15センチまで近づいても彼女が身を引かない。それどころかその距離感を心地よさそうに受け入れている。これは彼女のパーソナルスペースの概念があなたに対してだけ消滅していることを意味します。この距離では互いの体温、呼吸のリズム、そしてフェロモンともいえる微細な匂いがダイレクトに脳に伝わります。もしこの距離に入っても彼女が拒絶しないなら、物理的なアプローチへのゴーサインです。ただし急に触れる必要はありません。この触れそうで触れないギリギリの距離をキープすることで、彼女の期待感と焦燥感を煽ってください。早く触れてほしいと彼女が心の中で叫び出した時、主導権は完全にあなたのものです。第2位は瞳孔の3大、プピロメトリーが示す興奮です。薄暗いバーならともかく、明るいカフェや昼間のデート中に彼女の瞳が黒目がちに見える。瞳孔が大きく開いて潤んだようにキラキラと輝いている。これはシカゴ大学の心理学者エッカード・ヘスが研究した瞳孔測定法プピロメトリーにおいて最も信頼性の高い行為の指標とされています。人間は興味のあるもの、好きなもの、そして性的な魅力を感じるものを前にすると、自律神経の働きによって無意識に瞳孔が開きます。これはより多くの光を取り込み、対象をはっきりと見ようとする生理反応であり、意識的にコントロールすることは不可能です。つまり嘘をつくことができないサインなのです。彼女の瞳が大きく開いているのは、あなたという存在に興奮し魅了されている動かぬ証拠です。もしこの瞳で見つめられたら、あなたも逃げずにその瞳の奥を覗き込んでください。言葉入りません。ただ見つめ合うだけで2人の脳内ではドーパミンとオキシトシンがあふれ出し、言葉では説明できない強烈な一体感が生まれます。そして栄えある第1位、これは多くの男性が誤解し見逃してしまう、しかし最も強力な愛の証です。第1位は論理崩壊したわがまま、妖精の対抗です。デートの帰り際、駅の改札で突然まだ帰りたくないとダダをこねる。あるいはなんで分かってくれないのと理不尽な理由で拗ねる。深夜に突然電話をかけてきて取り留めのない話を延々とする。一見すると面倒で子供っぽい情緒不安定な行動に見えるかもしれません。しかしこれこそが彼女があなたを絶対的な安全基地として認識した瞬間に起きる究極の隙なのです。精神分析医マイケル・バリントはこれを妖精の対抗と呼びました。大人の女性は普段社会の中で理性を保ち論理的に振る舞うことで自分を守っています。しかし心から信頼し愛している男性の前でだけ
その重い鎧を脱ぎ捨てて幼児のように素直な感情を爆発させることができるのです。どんな私でもこの人なら受け止めてくれるという確信があるからこそ、彼女は論理を捨て感情のままにあなたにぶつかってくるのです。当研究所の分析でもこのわがままというサインが出た後のカップルの結びつきは他のどのサインよりも強固であることが分かっています。彼女が理不尽なことを言ってきた時、それはあなたを困らせたいのではありません。あなたに甘えたい、あなたに愛されたいという叫びなのです。だからどうか突き放さないでください。困ったやつだなと余裕を持って微笑み、そのわがままごと彼女を包み込んであげてください。あなたがその感情を受け止めた瞬間、彼女はあなたなしでは生きていけないほど深く依存することになります。いかがでしたか？女性が見せるこれらの好きは全てあなたへの愛のメッセージです。今まで見逃していたサインもあったのではないでしょうか。明日からは彼女のふとした仕草、視線、あるいはわがままの裏にある本音を読み取り、自信を持って接してください。あなたはもう選ばれるのを待つ側ではありません。女性の本能を理解し選ぶ側へと回ったのです。マジ恋研究所ではこれからも心理学と脳科学に基づいた大人のための恋愛戦略を発信していきます。この動画が少しでも役に立ったと思ったら、ぜひチャンネル登録と高評価をお願いします。そしてあなたが体験した女性の好きエピソードがあればコメント欄で教えてください。あなたの経験が他の誰かの勇気になります。それではまた次回の動画でお会いしましょう。あなたの恋愛が最高のものになることを願っています。